ちは、ゆうりです。こんにちは。今日はですね、 OSM の学校でライブがあるらしいんだけど、はい、学生さんたちがこのみんなでライブしてんだって、でそこになんかドライフラワーを歌ってるくれる人がいるみたいだから、そこに飛び入りで歌おうというサプライズ、サプライズドッキリ。どうなるかな。めっちゃ出せない。なるかな。なるでしょ。新横浜、あとりあえず、ね、東京から大阪に向かっていますのでね、学校の皆さんに楽しんでもらえるように僕も頑張って歌を歌うので、皆さん喜んでくれてるのかな。どうするこれ。その時はカゴメぜひお願いします。ということで皆さん大阪行ってきます。早いじゃないですか。まだ横浜にも着いてない。次の停車駅は名古屋です。次の停車駅は名古屋です。では皆さんまた。今からドッキリさせるからね。びっくりしすぎて泣いてることで。いや俺は本当にさ、ちょっと喜んでほしいな。さあ学校に。よし、から迎えていきます。今学校向かってんじゃん。学校でのミッションとしてさ、生徒さんと会わないで入るっていうミッションもある。そう。これでいけるかな。怖いな。本日あの大阪スクールオブミュージック専門学校っていうのが、まああのまあ、専門学校で34年やってて、で専門学校の方の、まあ、こういう高校支援みたいなことを、まあ、やっていまして、まあ、軽音部の子たちがライブして、音楽面白いなって思ってもらうことが仕事の一個の発見だというふうな考え方 で、 今日はその平岡松風高校さんの、まあ、軽音部の皆さんに出演していただくという場を、まあ、OSM のライブホールで今やっています。でこれ配信ライブで、まあ、そのお友達に送ったりご家族の方に見てもらったりするっていう形でもうライブのステージを作っていると、いうことを、まあ、音響とか照明とか映像の技術サポート学生さんがやっているような形になります。8組の高校生バンドと、まあ、最後に OSM の在校生バンドが1曲ライブをするというような回で、この4人組のバンドがその在校生バンドになっています。でそこに、なんていうか、飛び入りというか、はい、あの出てきてもらうような流れで、なんでこの最後のこの在校生バンドの時だけみんなあのこれ在校生から今日参加してくれたあの高校生の皆さんにプレゼントで、この時間だけみんな集まってくださいっていうのでライブホールに集めて座らせようと思ってるんですよ、椅子に。はい、そんなに怒る子はいないはずなんですけど、本当に今日高校生のためにライブしようっていうふうに決めてきてくれてる子なんで、ちょっと申し訳なさもあるんですけど、まあ、ドッキリってそういうもんかなと思いながら、今ちょうど今始まったところです。こんな感じでステージにこう飛び入りで参加いただくときに、はいはい、ワイヤレスマイクを用意してあるんですけれども、はい、ギターどうされます。どうしようか。どっちがいい。ギターなしって分かる。どうしギターなしで出てってギターイコール有利じゃん。そう、ポニーだって名前してる。あーなるほど。ギターがないと気づかれ。えできたら持っていきたいなと思ってたけど、心配になってきた。それ分かんないでしょ。分かんないかな、マジ。いや、分かると思うんですけど、ちょっとやってみるよ、ユーリがどんだけ有名か。ギターなし。ここで出るんじゃない。ギターなしで知ってもらえてるか。ギターなしでユーリを知ってもらえてるから。分かった。いや、気づくと思うんですけどね。気づくと思うんですけど、気づかれなかったらまずい。じゃあ、何やろうな。では先生を期待して。じゃあ気づかれると言う。マイクでいけ。マイクだけ。マイクだけ、はい、じゃあワイヤレスマイク持って入っていただくような感じで。気づかれなかったらもう一曲歌いに行こう。もう一曲。ギター持って気づくまで歌ってください。はい、あ、わかりました。じゃあお願いします。段取りします。はい、はい、お願いします。お願いします、はい、今どこ。今ね、次が2画目のメロンパイさん、ないものねだりを歌ってくれる。よろしくお願いします。それでは2画目のメロンパイのお客さん、どうぞ。
始まる。見て、しかもね、これセットリストが見えるんだけどさ、次のバンドのシンケさんは、ドライフラワーを歌ってくれる。すごい、カバー。うん、すごい見に行きたいんだけど、直接。うん、ね、今言ったらね。そう、バレちゃうかもしれない。バレちゃう。あ、でも、俺さっき撮ってくるよ。ゲンタが？うん。いや、目立つじゃん、めっちゃ。帽子かぶる、帽子かぶる。いや、まあ、被ってもバレると思うよ。バレるね。ジム行ってきて。俺が行く。俺首？取ってくるわ。うん。お願いします。これで行ってきます。あ、いいね、いいね。大事です。トーク始まります。なんかだんだんさ、うん、バレないかで心配になってきた。あその、俺気づかれないんじゃないかっていう心配。あ、そっちの方で。うん、気づかれなかったら最悪じゃん。気づかなかったら。すごい大声で名前呼んであげる。頼むよマジで、うん、気づかれない気がしてきた。なんかみんなが言うから。え、どっちだと思う？ぶっちゃけ、ぶっちゃけ気づかれなくて大笑いする。じゃあどっちだと思う？そっち。あれ、気づかれない。めちゃめちゃ激アツな8組が今日はライブをしてくれて本当に感動しました。どうもありがとうございます。今日はですね、大皇帝のバンドの皆さんにも、まあ、ちょっと1曲皆さんにこうプレゼントさせていただくと、まあ、今最もやっぱ人気のあるあの曲でお届けしたいと思ってるんで、ドライフラワーを用意しました。幽霊さんのドライフラワーです。肌が上がってないです。では、皆さん大きな拍手でお迎えください。大皇帝バンドで幽霊ドライフラワーです。どうぞよろしくお願いします。スクローブミュージックのこの粋な計らいによってこのなんかドライフラワーをやってくれているバンドがねいるというのを聞いたので今日ちょっと飛んできて一緒に歌ったんですが、すごい楽しかったです。ありがとうございます。とても嬉しかったです。実はユーリさん、ユーリチャンネル皆さんご覧になったことありますか？ありがとうございます。見てくれてますよ。ありがとうございます。この模様がなんとユーリチャンネルで放送されます。ありがとうございます。いや、本当にじゃあ撮ってください。ありがとうございます。こうやって皆さん音楽でこう繋がっていく素晴らしさをこう体験いただいたかと思うんですけれども、なんかもう一曲ぐらい聴きたくないですか？あ、聴きたいと思います。頑張ります。いけます？はい、いけます。やってみます。なんだろう、お願いしたらもう一曲歌ってやれるというテーマですけれども、ありがとうございます。そうですね、やっぱり僕もすごく音楽が好きで、いろんなことをずっと夢を目指しているときにいろいろ言われたんですけど、絶対夢を叶えてやるっていうそういう気持ちでずっと音楽をやってたので、その時の思いを書いた歌詞とかその歌詞の曲を今から歌いたいと思います。聴いてください。ピーターパン。